自分の本職が今後自分の人生の中でどれくらい大事かっていうのはさ、自分で行動に示さないと。はい、この度ちょっと重大な報告があります。何？なんとアヘッドジャパンレーシングチーム AJRT で、なんとあの若い稲葉選手という方がですね、今回から僕と一緒にラリーに参戦するということになりまして、全日本ラリーに、はい、全日本、はい、全日本ラリーに参戦します。いいな。でもちなみにまだ初めてなんですよ、ラリー自体も初めてで、いきなりちょっと全日本っていうのも、まあ多分本人緊張してると思うんですけど、じゃあちょっとまずはちょっと自己紹介の方からお願いしたいと思います。はい、はい、じゃあ稲葉選手。はい、稲葉真人と申します。現在20歳で、今年から初めてラリーに参戦することになりました。ダヘッドジャパンレーシングチームから第2戦以降のラウンド参戦させていただきます。よろしくお願いします。はい、というわけでだいぶ緊張しておりますけども、あのなんかプロの心構えとして土屋さんから何かこう若いまだ20歳の稲葉選手に伝授していただけることはないかなと思いまして。ヒロキは20歳の時じゃどうだったの？僕20歳の頃はまだあの軽トラックで練習してましたね。まあ何も分からなかったです、正直。その時まあ大人、まあ先輩から教えてもらうというよりかは自分でただひたすらこう山にこもって練習するみたいな、独学でやってたので、なんか先輩から一言もらえると嬉しいなと。練習時間がないでしょ、今の子は。そうですね、全くないと思います、ね、だからひろきもそうやってそうだったけど、俺もその10代20歳ぐらいの時ってそのスポーツランド信州っていうダートコースがあって、そこに休みの日を毎日走りに行ってたっていうね。だからなんだろう、そのこの業界に長くいたいんなら余計なことしないで、とにかく走ることを、もうそうすると4つのタイヤの位置がどこにあってどれだけグリップしてるか、4つのタイヤのどこがグリップしてるかっていうのを確認するには毎日走ってないやつじゃないと分かんないと思うよ。本当に走る時間がまだまだ短いし足りないなと思うので、またラリーっていうまた山道を走ったりとかっていう競技柄、ちゃんとやっぱ日々車を走らせたいと思います。はい、すいません、お忙しいところありがとうございました。それだけかい。あ、まあ僕もやっぱそうでしたけど、20歳の時ってやっぱ毎日練習してましたね、うん、その本当にバイトか練習かみたいな、バイトしたお金全部使うぐらい練習してたので、まずその練習しなきゃと思う前にあの自分からこう前のめりで行くぐらいがいいのかなと思うので、まあ、とにかく走って走りまくるというところを僕の方からは伝授したいなと思いますけども。だからそれがあるから今のひろきがあるわけよ。そうですね、やっぱあの時はやっぱりその警察には何回も捕まってるけど、山でずっと練習してたりさ、うん、なんだろう、30代の時も何回も捕まってるけど、ルマンのために毎晩練習するとかね。だから自分の本職が今後自分の人生の中でどれくらい大事かっていうのはさ、自分で行動に示さないと。そうです ね時間がない金がないっていうやつがいっぱいいるよ、世の中。その中でじゃあ稲葉君はどうやって生きていきたいのっていうところじゃない、うん、もう本当にハンドル握ることが大好きなので、もうそれでいけるように今この瞬間を費やしたいと思います。はい、すいません、なんかすごいあの僕も心に響くものがありましてですね、あのでも自分も思い返してみれば本当に時間気にせず全部走ってたなと思うので、でもやっぱそれぐらいやらないと正直速くならないですよね。だから20歳で全日本に出て、そのレースの世界でもそうだね、 GT でも、ね、2,3 年で消えてっちゃうやついっぱいいるから、その仲間に入らないこと、はい、まあ、僕の方であのしっかり教えられることは全部教えて、その中であのしっかり成長してもらえればいいかなと思う、うん、時にはまあだいぶ厳しいかもしれないですけど、まあ、しっかりやっていけば結果は残ってくるので、そういうこと、まあ、あのがむしゃらにやっていきましょうというところで、はいはい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。初本場サーキット、はい、まずちょっと一周はブレーキこう見ながらどのぐらいで入るかとか、はい、結構プッシャーむずいなこれ。Thank you.
スの入り方どう？ちょっと今まで経験したことない入り方します。でもそんなストレスではない。どう違う？純正とこっちの方がもうちょっと路面にしがみついてる感はあります。介入の仕方はそんなめっちゃ鬱陶しい介入の仕方はしない。基本ラリー車は縦でブレーキを終わらせる、横に持ってっちゃダメ。はい、横に持ってった時にブレーキが残るとあのグリップが落ちる路面に乗ると弾かれるから、基本縦で全部終わらす。結構量で曲がってくれる感じがあるんで、なんかこの間街乗りやってた時は、足回りすごい硬いし、ちゃんとこれ足動いてくれるのかなとか思ったんですけど、減衰俺が柔らかくしたから、この間やった時にだいぶ締め切ってたから減衰が、荷重かかった時の動きがすごい乗りやすいです。こっちの方今中立になってるから、はい、例えばこれでもうちょっとこうフロントグリップさせたいと思ったらフロント硬くしてもいいし、ただあんま硬すぎると今度細かいところでロールしなくなるからそこは考えないといけないけど、はい、今割とニュートラルです。ああ本当？じゃあとりあえずこれを90に行こうか。はい、ただもうちょっとこう車が起き上がってくるのが、まあ、ブレーキの問題かもしれないですけど、ゆっくりでもいいかもしれない。ああ了解、いいよ。待たなきゃいけない。でアクセルオン。そうね、でアクセルオン。すぐアンダー出るから、でそしたらここからクールダウンしようか。まあ、ちゃんと順番立てないと。そうそうそう。で多分まだドライバーとしてリズムが作れないから、あの絶対ブレーキングでこうハンドル、そのなるべく進入で稼ごうとするともうアンダーで排水溝に落ちたりとかぶつかったりするから、絶対進入で稼ごうとしないこと。車の姿勢が変化するまでは絶対待たないといけないから、ブレーキ立てて、ブレーキで車をこうしっかり止めたらハンドルで曲げてからアクセルオン、曲がるまでは絶対アクセルオンにしちゃダメ。それ慣れてくると流れでブレーキ、ターン、アクセルが流れの中でできるようになってくるから、まだそれが分離しきってない。そうそう、だからそれ流れができるまでは一個一個、はい、ブレーキ、ハンドル、アクセルって一つ一つ遅れてもいいから組み立てていって、それが基礎になるから。はい、ということでシェイクダウンが終わりましたけれども、はい、まずはじゃあ稲葉選手からね聞いてみましょう。どうでしたか？ちょっと車と仲良くなるのはちょっと結構難しいかもしれないと思ってあのなかなか経験したことのない車両のフィーリングだったんですけど、まあ、あのひろき選手からいろいろ教わりながら、あのドライビングの仕方もちょっと見直しつつ、まあ、自分の課題が見えたのですごいいいシェイクダウンになったと思います。ひろきさんは今横に乗っていただいたわけですけれども、うん、どうでした？その走り方だったりとかいろいろとアドバイス、ね、するところもあったんじゃないかなと思うんですけど、うんうん、まあ、まず先にまあシェイクダウンもあるんで、まあブレーキでちゃんと車がどのぐらいの距離で止まるかとか、ハンドル切ったら車がどういうふうに曲がりたいとか、まあ本当そういうところの確認と、まあデフが入ってるんで、デフがそのアクセルを踏んだ時にどこから効き始めるのかっていうのをまあ確認
をするのと、まあ、ラリー初めてだからなるべく今まで走ってたサーキットと比べてブレーキをもっと縦で終わらせるとかハンドルを切ってから、まあ、曲がるまでアクセル待つとか、まあ、そういったところをまず意識しながらやらないと結構なかなかうまくいっていかないので、まあ、まず初め遅くてもいいからそこは意識してもらってやってもらえればなというふうに思います。はい、というわけでついに唐津が、はい、ひろきさん来週に迫っていました。ひろきさんもねもちろんそうそうそう自分の戦いがある中でのこのね稲葉選手の育成もあります。はい、はいはい、まずひろきさんから、まあまあ、その使う、ね、ステージ自体は一緒なんで、まあ、自分のペースノートも含めていろいろ共有できることもあるし危ないところとか事前に共有できると思うんで、まあ、そこら辺はまあ逆に言ってしまえば、まあ、稲葉の一番いいなんて言うんでしょうね、ストロングポイントチームとしてのストロングポイントはそこかなと思ってるので、まあ、しっかり自分の方は唐津以降は前線優勝するつもりでやらないとちょっといけないので、うん、まあまあまあ負けじとやらないといけないかなと思います。はい、はい、そうですね、はいはい、そしてついにデビュー戦唐津、はい、来ましたけれどもどうですか意気込みとか緊張とかそろそろしてくるんじゃないですか。そうですねもう緊張しかないんですけど、まあ、でも実際このマシン整備とかも含めてもう唐津のこの前段階からすごく弘樹選手といろんなコミュニケーションを取りながら教わることを教わりながらっていうところなのでいろんなコミュニケーション、はい、いろんなコミュニケーションがいろんなコミュニケーションね、はい、あると思うので、まあね、深夜2時ぐらいまでね、はい、本当に見て学ぶことっていうのはまだまだありますし大会で選手として同じ選手としてこう見るってなるとまた変わってくるんじゃないかなと思うので、まあ、AJRT として結果に貢献できるように頑張りたいと思います。はい、ありがとうございます。ということで、うん、全日本ラリーの第2戦唐津はですね、はい、来週の、開催ということで、はい、我々 AJRT 優勝を目指して、はい、2クラスともね、あ、まあ、稲葉はまずは完走、まず完走、ね、まずは完走、はい、車を絶対壊しちゃダメなのと、はい、まずしっかり車をね持ってきてそれで学習することが大事なんで、まあ、俺は優勝を目指さないといけないんですけど、はい、稲葉は完走することが優勝と同等なんで、はいはい、それで頑張ってもらいたいなと。はい、ということで AJRT 頑張っていきます。応援よろしくお願いします、はい、お願いします。お知らせがあります。この度アヘッドモーターサービスでは新たに一緒に戦ってくれる仲間を募集しています。モータースポーツはじめ、まあ、チューニングもやってるじゃないですか、はい、うちら。そうですね、まあ、車両販売からさまざまな自動車事業をやる中でモータースポーツをいじった経験が普通にお客様にフィードバックされて、まあ、チューニングも含めて提案させていただいてるんですけども、うん、まあ、ぜひうちらのチームに入って一緒に働いてみませんかということで。はい、そうですね、はい、本当にねAJRT の活動も通してですけれども、まあ、あとはねテリー氏の車の話という、ね、そうですね、番組にもねたくさんいろいろと協力もさせていただいてというところでここでしかできない経験皆さんありますのでぜひねふるってご応募いただきたいところでございます。はい、そして、ブレス、お、はい、板金塗装で、おなじみのブレスも一緒に、働いていただける仲間を募集しています。まあ、今もね塗装部も板金部もね稼働していますけれども、まあ、そうですね、はい、みんなでねやっぱり盛り上げていきたいなというふうに我々思ってますので、はい、一緒にですね楽しく働ける仲間募集していますので、はい、ぜひこちらをクリックしてください。特に今年はですねチャンピオン取りますからね皆さんチャンピオンの一員になりませんか。はい、中古車買取ホット車買取専門店高価査定はプロにお任せ。お手軽スマホ査定なら最短5分、中古車買取ホットで検索。車のことならアヘッド。ガスタムカー中古車販売開店ならアヘッド。車の話番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。